どうこんにちは。いやなんか今本当にシーズンがいつ始まるのかっていうのがかなり分かんなくなってきましたね。そうですね。袴田さん大好きな、はい、お金の話します。否定しないです。いやお金はね、はい、好きですからみんな。いやだってあるに越したことないじゃないですか。そう言ってんすよ。お金と得点はあるに越したことないって言ってんすよ。いやでも別に私結婚相手はお金で選ぶわけではないですよ。うん、まあこれお金より愛なんで、うん、まあまあそれはね、結婚式の日に僕がスピーチしてあげますから。え、本当ですか。袴田さんは僕とやってた時に、はい、お金の話が大好きでお金の話でいっぱい盛り上がってましたけど、はい、その時も言ってました。でも私は結婚相手に選ぶのはお金じゃないって愛ですって言い切ってました、はいはい、でも旦那さんのなんとかさん稼いでらっしゃいますね。いやでもそれってお金もあるし愛もあっても超いいじゃないですか。そうですね、はい、だからお金も手にして愛も手にする最高のカップルっつって、まあ、いいスピーチ、うん、ですかね。いや 100% 盛り上がるっすよ。そうです。あとね僕が言うと、はい、まあ、これはキャラ得してるってみんなに言われるんですけど、はい、半分冗談で聞いてくれるんですよ、はい、いやなんか嫌な気聞こえないですよね。なんかね楽しく聞こえそうで、はい、あとはね、はい、袴田さんのお父さんとお母さん見ていただいてますでしょうか、はい、こんなスピーチでよければいつでもお受けしますんでコメントください。結婚できるといいな。まずそっからで、お金の話ですね。はい、まあいろんなところでスポーツ選手、はい、年俸とかいろんな厳しい状況になってると思うんですけど、はい、最近のニュースでは、うん、コンサドーレ、札幌のコンサドーレが、はい、選手の年俸1億円を球団に返すみたいな総額ですね。はい、ってニュースがあったりとか、バルサが給料7割カットとか、はい、あとはメジャーリーグは試合数の半分できなかったら給料カットとか、はい、なんかいろんなスポーツでなってますけど、はい、まあ、那須さんと話してサッカーのことも多少分かってきたんですけど、うん、で那須さんの動画でも言ってたんですけど、はい、コンサドーレのあれは、うん、いいんですけどダメだと思うんですよ。うん、いいんでやってることはいいんですけど、はい、ダメだと思うんですよ、はい、それなんでかっていうと、うん、じゃあマリノスもそうやってやれやとか、うんうん、レッズもやれやとか、うん、ガンバもやれやって、はい、言いそうでしょ周りが、うん、そうですね、なんでコンサドーレだけなんや、他のチームもやって、うん、でもし経営とか苦しい、ね、うん、チームとかも出てくるじゃないですか、うん、J1、J2、J3 もあればね、はい、でそうなった時にいやそのチームも返納すればいいやんって、まあ、確かに選手から取ったらなんでうちのチームだけって思っちゃいますよ、ね。まあ、でもコンサドーレは多分選手会で納得してるんでいいと思うんですけど、まあ、選手で納得してるのか、はい、だからその球団から言ってやったわけじゃなくて、うん、選手側からやったことなんで、あ、なるほど、そこの辺の文句はないんですけど、はい、その周りがね、うん、なんで他のじゃあテレビのコメンテーターだったりとか、はい、もしくはファンだったりとか、うん、スポーツなんとかなんとかっていう肩書きの人がいますけど、うん、そういった人たちが存続させるためには、うん、コンサドーレみたいに選手がそうやって率先してやらなきゃいけないって言い出したらきつくないですか、うん、まあそうですね。だからね、せっかく J リーグのワントップで J リーグってあるんですから、うん、J リーグとして、うん、打ち出していかなきゃいけないと思うんですよ、うん、その選手会と話して、はい、その全体的で、うんうん、じゃあ J1 はどうするか、はい、J2 はどうするか、はい、J3 はどうするかっていうね、っていうところでそのカテゴリーごとに、うん、分けての基準になるかも分かんないですけど、うん、全体でやんないと結局やれやこうってなるじゃないですか、はい、だからそこはだからやってることはすごいんですけど、うん、なんか仕組みはもうちょっとちゃんとした方がいいんちゃうかって思うんですよ、まあ確かに全体的にやった方が公平性みたいなものとかもまあ保てますし、で文句とかも出ないじゃないですか、はい、後でね J リーグとしてこういう方針ですよってやった方が納得もしやすいですよね。やっぱりねチームの存続の危機とかもあるじゃないですか、はい、だからまあチームによってね選手を年俸払ってもあれ全然いけますよ体力ありますよっていうチームもあれば、はい、プロモア選手を全部年俸払って試合がなかったらもううちは無理やっていうチームも出てくるから、はい、そこら辺のチームのねその資産的な代償があったとしても、うん、その代償だけでそうなってくるとまだね、うんうん、なんかそう J リーグでやってるのに、はい、なんかちょっと違うんちゃうかなっていう思いはあるんですよね。まあ、そうですね、まあ、だとしたらもし今シーズン野球が、うん、まあ、どうなるか分かんない、うん、今試合数カットするとかそういう話も出てるじゃないですか、うん、そういう時
時はやっぱり NPB でっていう形でやるんですか、ね、まあ、だから NP 僕は各チームごとじゃなくて、うん、NPB で12球団統一で選手会と話し合ってどうするかを決めた方がいいですよね、うん、まあ、そうですね、うん、それが出ないと逆に言うと、はい、あのもしこのまま年俸でいったら下手したらですよ、うん、来年、はい、一律全員減額制限、はい、マックスカットあるかもですよ。え、減額制限マックスカットどういうことですか？だから1億円以上は 40% ダウンまで認められてるわけじゃないですか、はい、減額制限で、はい、だからもう1億円の選手だと無条件で4000万ダウン。ああ、だからもしん1億円未満だと 20%か25% かな、忘れてたけど、だからそれ一律全員だ、もう全員減額制限一律全員ダウンっていうのが考えられますよね、来年の年俸。ああ、ありえますね。だって試合しなかったらね、はい、だからそういうのも考えられるし、うん、今年試合しなんかそこはもう選手会と話し合いですよね、うん、でもこれはまあいや国家なんじゃないですか、うん、だからもうそのどう存続させるためにはっていうことを考えたら、うん、まあ、そこは1億円が5000万とか半分カットとかそれきついですけど、はい、飲むで行くしかないのかなっていう思いもあるし、いやちょっとね、いやそうだとは思いますよ。考えたところで、はい、お金の話で言うと、はい、球団側の収入の柱とかがなくなっていくわけじゃないですか、はい、もしシーズン中止になった場合、今お客さんの動員数、うん、大体平均150万人ぐらいですかね、まあ、200万人来るところもあるんですけど、はい、平均全部で合わせたら150、60万ぐらいと思うんですよね、うん、12球団で、はい、でじゃあ150万人で考えたときに、うん、1人単価3000円ぐらいは使うんですかね、チケットとかも飲食とかも含めたら、はい、1人単価3000円から、まあ、4000円は使うと思うんですよ、うん、1人、はい、球場 で、うん、でそうなってくると150万人かける4000円はいくらですか、はい、6000円ぐらい、150万 ×4000 丸の計算がですね。え、6億円でしょ。6億円、あ、合ってるじゃないですか。計算苦手なんですね。1球団6億円ってこと。そう、はい、のが、まあ、なくなるわけじゃないですか、はい、収入がね、はい、で、次になくなるのが、うん、ファンクラブの年会費をどこまでキャッシュバックするかする。あー、なるほど、うんうん、だってもし知らなかったら、はい、ファンクラブの年会費ってどうなんやってなりません。うん、何もしないんですよ、はい、そうです、ね、でもグッズはもらえてますね、はい、入会した時の。うん、でもなんかそのついてる付属のついてる、はい、あの内野自由席券とか、うん、指定席券とかなんかグレードについてるじゃないですか、はい、でもそれは使えないんですよね、うん、ってなった時に年会費の徴収したお金は払い戻すんかっていう。でもそれを全部もらっとくのはできなくないですか。どうなんですか。全部もらえないですよね、やっぱり。だから何パーセント何割をお返ししますとかにするとかしなきゃいけないじゃないですか。うん、で次に来るのが年間指定席、うん、払い戻しですよ。いやそうですね、全部、はい、年間パス持ってる人いますもんね、はい、年間シート、はい、うん、だってディズニーランドの年パスもちょっと返すんですよ、はい、あ、やっぱそうなんですね、はい、いやそうしないとね。そう、うん、だからその年間指定席券をもし1試合もしなかった場合、うん、全額バックなんですよ、はい。でそれで今度は放送ブース、はい、放送ブースってじゃあ日本放送だったりと か、うん、なんかテレビ朝日と か、 なんか NHK と か、はい、なんかブース借りてるんですよね、うんうん、その各球団ごとに、はい、の球場ごとにそのブークスのレンタル代を払ってるわけですよ、うん、借りてるの、はい、でもそれ1試合もしなかったら、うん、そのお金もキャッシュバック、はい、とかなったりとか球場のね、はい、であとは広告スポンサー代がどうなるのかっていう。ああ、どうなるんでしょうね。じゃ あのロッテだとここにガーホーさんがね、はい、入れ売れたりとか、うん、帽子とかいろんなところついてるじゃないですか、はい、それ試合あっての広告じゃないですか。そうですよね。で試合なかった時にその広告代はどこまでキャッチバックなのかっていう。しかも球場にもいっぱいあるじゃないですか。そうあれも中継があって映るからっていうのとか。でそれが試合がなかったら1年間何も稼働しないのに、はい、それのキャッチバックはどうなのかと。いやもしかしたらすごい保証がついてくるかもしれないですね。そう、はは。で、あとは人件費ですよね、うん、はい、その、まあ、年俸も含めた球団関係者、うん、営業の人もいれば総務の人もいるし、うん、まあ、いろんなね、裏川さんもいるし、はい、あとはもし球場を自分たちで自前で持ってる球場は球場のスタッフもいるわけじゃないですか、はい、それの人件費、うん、あとはあのなんかサッカーとかダゾーンのお金がなんとかかんとかって言ってましたけど、あ、じゃあ野球もダゾーンね、
あの、はい、今今年だって広島以外の11球団がなってるかも分かんないですけど、はい、ダゾーンとかの契約料はどうなるかとか、はい、うん、いや、いろんなところがだから連鎖的にどうなるんだろうっていうのはたくさんありますよね、はい、そうですね、うん、だからそういったところがきつくないですか、うん、そのそこのかをもしもらってたら返さなきゃいけないし、うん、はい、そうですね、だったら年俸も払わなきゃいけない、うん、もらうものが全部入ってこなくて、うん、逆にそれ返さなきゃいけない、はい、であったら、あの、大体プロ野球全チームじゃないですよ、はい、平均的に言えば100億円ぐらいって言われてるんですよ、はい、その収益が、はい、でそこからどこまで、あの、なんちゅうさ、90億から100億ぐらいですかね、うん、で大でそこから支出が年俸とかによってどこまでプラスマイナスになるかですか、はい、それがなくなってる、まあ、でもその代わり遠征代とかホテル代とかっていう経費もなくなってるんで、はい、まあ、人件費以外で、使うお金っていうのは減ってきてますよね。うん、でもそれでこの間佐藤さんがテレビ出てた番組で、各球団の総年俸出したじゃないですか、20何億円から40億円とかで何億円、でもやっぱりその選手って試合をしてないじゃないですか、だからやっぱり削れるものはそこから削っていかないといけないなと思って、うん、削れるところはもう年俸しかないんですよ。いや、そうですよね。でも削られるじゃないですか、うん、税金払うのめっちゃ大変になってくるんですよね。いや、そうです、まあ、もちろんそれまでね貯めてなきゃいけないんですけど、はい、税金払う分は、うん、でもこれ順次で多大に被害が起きるところがプロ野球界、はい、もうそこ結構これがメインで、これ今までの話は多くの人も聞いたことあると思うんですよ、はい、まあ分かる話です、うん、こっから、はい、クリーニング屋さんです。ん、どういうことですか。プロ野球のクリ、はい、ユニフォームって全部クリーニングしてくれるじゃないですか、はい、うん、そのクリーニング店って全球団のとこじゃないと思うんですけど、はい、プロ野球チーム専門のクリーニング店にもう営業転換してるところもあるんですよ。へえ、一般でやってなくてっていう、もう一般受けれるほどの、はい、あの労力がないっていう、だってもうすごいですから、うん、でそれを次の日まで仕上げなきゃいけないわけじゃないですか、はい、世の中もフル稼働なんですよ、はい、あ、そっか、だからそんなもう一般の人も受けてたら、うん、その回らなくなっちゃうんで、はい、それっても一般のクリーニング屋さんにちゃんと提携したいとか全部じゃないですよ、はい、へえ、そういうところも困りますよね。そういったところが稼働しなくなるんですよ、うん、それを球団が保証するのかしないのかっていうのは、まあ、それはしないでしょうね、さすがに、専属契約じゃないですしね、うん、うん、だその多分ね、それがもうパッケージだったら逆に、うん、月いくらで、はい、やってくださいね、うん、だったら、はい、稼働してないので払い続けるのもきついですよね、うん、でも払わなかったらそのクリーニング店さんやばいですよね。いや、そうですね、うん、で遠征先のクリーニング屋さんもあるんで、はい、あ、仙台行った時とか、はい、大阪行った時のクリーニング屋さんもあるん で、はい、でそれはチームとその本拠地のチームと別だったりもするんですよね、うんうんうん、でそうなったらそのクリーニング屋さんも、うん、遠征に来た場合もしひょっとしたらですよ、はい、千葉にソフトバンク西武来てもチームごとに全部一緒のクリーニング屋さんの場合もあるわけじゃないですか、うん、そしたら来ないから、はい、きついですよ。いや、そうですね。クリーニング店はその試合がなくなったらじゃあどうやって収入源を得ればいいのかっていう話になりますしね。で今まあ自主トレしてるチームもあればチームで休んでるチームもあるんで、はい、それでも出るの少ないじゃないですか、うん、はい、だからそこら辺も、いや、そうですね、特殊なクリーニング屋さんじゃダメなんですよ。ユニフォームが泥だらけになるんで、その土を真っ白に落とさなきゃいけないんで、はい、だってユニフォームって何枚もあるわけじゃないんですもんね。そうあれ基本2枚とかなんでしたっけ。だから一番最初に6枚フォーム6枚ビースター6枚くれて、はい、次の年からは年に2着してくれます。そうなんですね、はい、それを使い回さないといけないってことですもんね。そう、でも、まあ、クリーニング屋さんも大変ですし、もちろん選手も税金払ったりとか年俸がガクッと下がるも大変ですけど、うんうん、今もう世の中みんなそうじゃないですか。そうなんですよ、だからそういったところも目を向けてあげてほしいですね。だって僕が言わなきゃ分かんないでしょ。いや、クリーニング屋さんって発想は思いつきませんでした。だからこうやって発信することによって、うん、そういう人たちもいるっていうことを、はい、世の中の人に分かってもらいたいですよね、はい、あとはね、うん、旅行代理店です。あー、遠征を遠征とかを、遠征とかを、はい、チームの遠征は、うん、ロッテで言うと多分JTB だったと思うんですけど、はい、がついてるんですよね、うんうん、その全部の遠征とかホテルとか全部をその JTB の旅行代理店が仕切ってるんですよね、はい、チケットとかも全部用意して、はい、うんうん、それそういうパックがあるってことですよね。
だから自分だからその JTB がやってくれるんですよね、はい、全部その移動も含めて、うん、バスとか。ああ、チームの。はいはいはい。だチームの専属旅行代理店ですよね、はい、で全部遠征先のその日程から、うん、もし何かあった時に変えてって言ったらその代理店が全部変えたりするわけですよね、うん、時間とかを、はい、急にあの何て言うんですか飛行機とかでも中止になったら変えるって言った時に、うん、変える飛行機を代理店が飛行機の変えるを全部100人分ぐらいやるわけですよ、うん、っていうのをやってくれる代理店あるんですけど、はい、全く稼働しないです。いやそうですね。でももしまあ JTB とかまあ、そういう大きいツアー会社がやってるかもしれないですけど、もう野球がもしあったとしてもですよ、今ってもう海外にも行けないし、国内もなかなかあれだし、もう大打撃ですよね。大打撃。あとね、ボールボーイ売り子さんとかグラウンドキーパー、 あれってアルバイトなんですか。うん、バイトっす。ボールボーイとかアルバイトっすよ。あとビール売り子さんとかもアルバイトですか。アルバイトですよね。まあアルバイトさんしょうがないな。でもその人たちも、うん、でもその人たちもそうですけど、うん、いつ始まるか分かんないから、はい、違うバイトも行きづらいですよね。まあそうですね。それがもうそれやめて、うん、もう今年はもうボールボーイも売り子もやらないで、うん、他に行くだったらいいですけど、はい、なんかね、延期延期で、だからプロ野球の日程とともにその人たちもスタンバイしてると思うんですよ。はい、まあ開けてあるでしょうね。ここから開幕に向けて調整したら、そこの開幕に行くように、はい、うん、じゃあスケジュール組んでたりするのがどんどんなったら、うん、でもその人たちもね、生活あるから、うん、大変ですよね。いや大変ですよ。あとあれですね、ダンサーチームスでロッテでエムスプラッシュとかドアラとかエンジェルスとかいるじゃないですか、はい、いますね、その人たちも、はい、きついですよね。そうですね。新規入団しましたってなんかやるじゃないですか、よく、はい、やってテスト受かって、はい、今季シーズンからチームに入団しましたっていう人たちが一回も広め見ることなく、うん、対談、はい、いや確かにあれ結構厳しいオーディションで頑張ってやってる皆さんですからね。あともし学生でね、はい、今年最後のにして来年から就職だからやめようっていう人たちもいるわけじゃないですか、はい、その人たちこそ給料もし稼働日数で払われてたら、はい、稼働しないのにもらえないし、うん、でもいつ始まるか分かんないからそれ準備もしないといけないし、はい、でダンススクールとかもやってますけどそれもできないわけでしょ。そうですね。すごい野球界だけでももうすごいっていうところでね、はい、だからそこも含めて今後どうなっていくのかは。いやそうですね、うん、もうだって野球解説もお仕事もなくなってますしね。いや僕なんてもう9割ぐらい仕事なくなってますからね。はい、全部で、もう、まあ、私もやっと決まった仕事とか、はい、もう今再来月6月7月にあった仕事も今もう中止になったりとか、もうだ私の場合とかはお給料って3ヶ月後とかに入るんですよ。だからそっからがすごい怖いですよ。だからまだ今はね、うん、そのまだ何ヶ月かは大丈夫なんですよ。だから秋口とかね、そうなんですよ。夏とか大丈夫かなってめっちゃ怖いですよ。本当もうじゃあサドミチャレンジ行くしかないですね。はい、よろしくお願いします。ちょっとアップでお願いします。野球も進まないからネタ繰りもね。いやそうですね、まあ、補欠することはないですけど、はい、あの旬なネタがなかなか出せなくなってくるかもわかんないですね。うん、そうですね、はい、まあ、でもね、うん、いろんなことを考えながらね、はい、どんどん面白いの、うん、あと世の中をざわつかせるやつをね、はい、また考えて出していきたいと思います。はい、このチャンネルあれですよね、もうスポーツバラエティなんですもんね。そうそう、スポーツバラエティですか。はい、スポーツバラエティさつざきチャンネルですから、はい、だからあのバラエティ系やってもいいってことですよね。そう、はい、アイデアがありますし、でもお金も、でも選手大変ですけどね、うん、まあ、なんとかみんなでできることは協力して、はい、見えないところの人たちが助かっていけるように、はい、多少の犠牲を払っても、うん、そういうチームとして守り合って、うん、存続に向けて野球もサッカーもいろんな競技もね、うん、はい、前に行けるように今なんとかみんなで頑張っていきたいですよね。そうですね。